チラシを配らせていただいておりますので、そのチラシをぜひご一読をいただきたいというふうに思っております。さて、私、細野豪志の方から個人的な活動ということで3つの柱を紹介をさせていただきたいと思います。まず第1の柱は、今日こうして久しぶりにですね、地元富士駅街道に立たせていただいておりますが、このように地元の活動をもう一度充実をさせていきたいというふうに思っています。よくですね、地元活動をすると国会活動ができないとか、どぶ板議員ということで揶揄をする向きもないわけではありませんが、私はですね、議員というものは地元の皆さんとの接点をしっかり持って、皆さんのですね、思いをですね、しっかり背負って活動していくことは、これはですね、必須条件だとすら思っています。それぞれ議員個人の経験というものは限定をされます。限られた経験をしか有していない議員がですね、国民を代表することができる、さらには県民や市民を代表することができるのは、やはり日頃の皆さんとのですね、さまざまな交流の中で初めて実現をできるものだというふうに考えています。この時間帯はですね、国民の皆さんはもちろん、その中でもですね、未成年の高校生の皆さんもたくさん通っておられます。そういった皆さんの声も含めてですね、しっかりと受け止めることができるような活動を、私、細野豪志も、また県会議員の桜松さんも、そして市会議員の鈴木さん、小池さんもですね、ぜひやっていきたいというふうに思っています。そして2つ目に私が取り組みたいと思っておりますのは、福島の問題です。昨日、大変ですね、大きなニュースが入ってまいりました。東京でですね、2020年にはオリンピックの開催が決定をするという、誰もが喜んだニュースというのが飛び込んでまいりました。私もこのニュースを固唾を飲んで見守っておりまして、夜中まで日本の最終のプレゼンテーションを見て、そしてですね、もう4時半頃には起きまして、最後の発表も見ておりました。もちろん東京でオリンピックをすることによって、未来の子どもたちがそれこそですね、スポーツを楽しみ、この国でオリンピックをですね、経験をするという、そういうことをですね、やっていきたいという、そんな思いは撮ってるんですか？それ以上に今撮ってますよ。東京電力福島第一原発録音も入ってますよ。私はですね、この福島の皆さんがこの原発事故というのが結局は原因でオリンピックができないというですね、そういう思いを持たれることはですね、これは何としても避けたいという、そんな思いがございました。幸いなことにオリンピック委員の中ではですね、他の2都市と比較をしたときに東京が最も安定した基盤を有しているということで、ようやくですね、日本で、これもう半世紀以上、期間を置いてオリンピックが開催されるということになりました。このことを私どもは心より喜びたいというふうに思いますし、そしてそのためにできることを最大限やっていきたいというふうに思っています。その中でもやはり私は福島の問題というのは、このオリンピックの成功のですね、最低限のこの条件になってくるであろうというふうに思っています。2020年といえば7年後のことであります。おそらくですね、廃炉ということを考えれば、まだ道半ばというよりもですね、まだまだ道が長いという、そういう状況だろうというふうに思います。しかしこの7年間にやはり汚染水の問題を解決をし、とにかく放射性物質を封じ込めるというところまでは持っていかなければ、このオリンピックそのものに傷をつけることにもなってしまいかねません。そしてそのためにもちろん現政権にいる担当の閣僚の皆さんや、また政治家の皆さんには頑張っていただかなければならないわけでありますけれども、最もこの東京電力福島第一原発の状況について詳しい政治家は誰かと言われれば、それはですね、私細野豪志であるという思いがございます。この原発のそもそもの廃炉に向かってのプロセスの推進、さらには福島の皆さんの健康の問題、前向きな問題としてはですね、再生可能エネルギーをはじめとした福島のエネルギー市場の改正や、また先端的な技術の開発、そうしたものにも努力をしていきたいというふうに考えています。そして何よりも福島というのを健康長寿の地域としてしっかりと医療の面から生活の面からサポートをしていく、これ
テーマとして存在をしているというふうに考えております。おはようございます。衆議院議員の細野豪志でございます。早朝よりの通勤、さらには通学、お疲れ様でございます。今日は久しぶりに私細野豪志とですね、県会議員の桜町さん、市会議員の鈴木浩二さんと小池さんという4人で街頭から訴えかけをさせていただいております。早朝よりお騒がせをして恐縮ですけれども、どうもありがとうございます。いらっしゃいませ。ぜひ、チラシを配らせていただいておりますので、手に取っていただいてお休みの時にご一読をいただければ幸いでございます。どうもありがとうございます。私細野豪志がこの無役の中でやっていきたいと思っておりますテーマが3つございます。まず第1はこうした地元での大演説も含めた活動をですね、もう一度充実をさせていきたいというふうに思っています。やはり限られた人生経験しか有していない私どもがですね、本当の意味で国民の代表になるためには皆さんからどうもありがとうございます。ご無沙汰しております。ご無沙汰です。もうずっとね、本当にありがとうございます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんおはようございます。衆議院議員の細野豪志でございます。久しぶりにこうして街頭に立たせていただいておりますけれども、非常に皆さんからですね、温かい声をかけていただいております。本当にありがとうございます。こうした地元活動の充実に加えまして、福島での活動をこれからもですね、継続をして、そしてできれば多くの皆さんにも関わっていただきたいというふうに思っています。未来福島という NPO を作りました。今月も私1週間ほど福島に行ってまいりますし、また来月にはですね、ちょうど稲刈りのシーズンを迎えますから、高校生の皆さん、大学生の皆さんと福島で稲刈りを一緒にやっていきたいというふうに思っています。汚染水の問題が出てきておりまして、お隣の韓国ではですね、食料品の輸入の制限をするという動きも残念ながら出てきてしまっておりますけれども、安全な食料品をですね、止めますか。しっかりとこれ電池が足りないモードですよね。することができるんだという、このことをですね、私どもは示していきたいし、サポート